田代です。田代さん、はい。今日の入信式の、はい、進行を務めさせていただきますので、ありがとうございます。田代さんについて私は特に何も聞かされていないんですけど、はい、もうすでに基本的なことは学ばれているという理解でいいでしょうか。でもまだ期間が全然3ヶ月も経ってないぐらいなので、はい、ここからもっと勉強をもちろんです。勉強はこれから始まるんですけども、はい、要は確認しておきたいのは、はい、誰か友人とか、はい、知り合いとかに言われてただそのまま鵜呑みにしていらっしゃったっていうわけではなくて、ご自分の中できちんと消化されて、アシュハドアッライラハインラッラ私は証言します。私は証言します。アッラーの他に神はないということを。わアシュハドアンナムハンマダンラスールンラー。そして私は証言します。ムハンマドはアッラーの使徒であるということを。はい、アルハムドリッラー。おめでとうございます。どうか同胞です。兄弟です。よろしくお願いします。お願いします。で、一番その田代さんにお伝えしたいこと、はい、このイスラムの道、ムスリムの道は、はい、とっても簡単です。私はムハンマド・ウマルです。イスラム教に興味を持ったのは、ちょうど1年前ぐらいで、理由は私が今働いている仕事で、9割以上の方が、イスラム教のパキスタンの方でした。そこから、大事な仲間たちが、どういった宗教で、学んでいるのかに興味を持って私も調べるようになりました。本格的に始めようと思ったのはちょうど3ヶ月前ぐらい、アティークさんから詳しい話を聞いて、他の宗教とは違って、すごく理にかなってる、すごく自然なところで本物なんだなっていうのを思い始めて決めました。食べ物とか、あとはお祈りとかも、ちゃんと意味があるっていうのが分かるところがとても素晴らしいと思いました。以上です。الحق